ちは、私淡井圭介というものですけども、ちょっとご相談があってお電話させていただいたんですが、神戸市北区、藤原台にあるイオンモールなんですけども、まあそちらの方の食品売り場なんですけども、冷蔵の商品を置いてるところにですね、蓋をしていただきたいという申し出なんですけども、まあこれは昨年がそうだったんですけども、例えば14時過ぎに買いに行った時のお惣菜 30% 引きとか、そういったものを購入すると百発百中でジンマシンが出ると。で、そのジンマシン、はい、で要するに商品がもう腐ってるっていうことになってるんですけども、要するに蓋してないから多分腐ってると思うんですね。でそれは冷凍のコーナーも昨年そちらの方にお電話をおかけして対応していただきまして、冷凍の方に関しては今はもうドアがついてると。であとは冷蔵の方に関してもドアつけていただけると、まあ、その辺のところが、だいぶ解消されるというところでご対応していただけませんかと、まあ、そういう申し出です。今お電話いただいている方はこのイオンでお食事購入された方ということでよろしいですか？はい、そうです。淡井圭介と申します。淡井様ですね。はい、だけじゃなくて、すべての食品を扱うところで同じように多分もう蓋しなきゃならないと思いますよ。その普通に考えたら蓋しなかったら無理だっていうこと、家の冷蔵庫を開けっぱなしにしてたらどうなるかぐらいで分かるレベルの話じゃないですか。だからまあそういうような全体的な大きな動きでご対応していただけたらなと思います。わかりました。はい、お惣菜を売ってらっしゃる棚のところが、まあ、開けっぱなしな状態ということですね。いや、もう他もそうですね、その作りとかそういうふうなところも蓋がついてない状態ですから、蓋を閉めておく方が絶対、まあ、食品は腐りにくくなりますから、まあ、そうするべきですね。はい、
はい。なのでちょっとあの確認はさせて、イオンさんの方には確認はさせてもらえるもらうんですけれども、あ、そしたらね、それお伝えするときに札つけた方が電気代安く済みますよっていうこともお伝えしてあげたら、まあ、しやすいと思います。わかりました。じゃあちょっとね、あの、まあ、そういうお話あったので、まあ、ご親切にそういうあのお申し出もありましたよということで、相手さんにはちょっと調あのそういった形でお伝えさせてもらって、と調査はさせてもらいますので、ちょっとそれで、はい、あのまたあの私たちの方で対応させておいてもらいますので、はい、あとそれとこちらの音声、あの私の動画の方、あのホームページの方で YouTube で公開させていただいてもよろしいでしょうか。ちょっとお待ちくださいね。はい、ケースの蓋が今現状されてないっていうことっていうところまでお聞きはしてるんですけど、はい、まあ、冷蔵庫のところですね、そちらを蓋をしたかったらやっぱり無理が電話があると、まあ、あの、はい、そういう部分と、あとは、まあ、あちらとしても、まあ、電気代は蓋をした方がまあ安くですと、まあ、そういうようなところですね。まあ、ジンマシンがその14時買いに行ったお惣菜 その30% 引きのものが、まあ、去年キャパ100中であのジンマシン出てましたんで、まあ、これはやっぱり対応していただかなかったらという部分ですね。まだ惣菜が陳列されているところが、まあ、十分に消えてないんじゃないかというところですかね。とあとは、まあ、食品、あとはもう少し細かいこと言わせていただきますと、食品の感じ方ですね、そのもう一度いいですか、職員の管理の仕方ですね、その、まあ、まあ、買った時の品物がどういう状態だったかっていうのと、
まあ、調理してからどれぐらい持つかのところなんですけども、まあ、自分でも例えばお弁当を作って、まあまあ、いろんなところをこう撮影しに行ったりとかをしたりしてるんですけども、まあ朝調理して、まあ、夕方ぐらいに食べたら、はい、もう腐ってますよね、赤便になってますので。いや、じゃなくて自分で調理したもので、朝だから調理した時間帯とかそういうことが分かってる状態で、だから新鮮なものであったとしても朝に例えば8時ぐらいに調理したものであったとしても、夕方ぐらいにはもうダメになると。まあ、そのものによるというか、まあ、その作ったものとか保存状態とかによる、まあ、保存状態とか、まあ、リュック歩いてたんで、まあ、気温がそこそこ25度以上を最高気温はあった日だとは思うんですけども、まあまあまあそれぐらいだったら、だからまあ匂いがしなくてもそういうような状況にはなってたんで、だからまあ伊保さんもその普通の食品に関しても冷蔵庫にお弁当とかを保存しないで、まあ普通に並べて出らっしゃったりしてる部分もたまにやっぱりジンマシン出たりとかありますね。全部は全部じゃないんですけども、だからあとは冷蔵庫のところは蓋なしでどれぐらいなのかっていうところは、まあ、それは蓋なしだとあんまり持たないと思いますよ。家の中の冷蔵庫開けっぱなしにしていたらわかるでしょうっていうぐらいの分かりやすい話ですから。わけですから、その辺のところがしっかりしていただかなかったらやっぱり安心して買えない。その半額にするタイミングとかももっと早くしなければならないという形にはなるでしょうね。なるほど、そういうことですね。日本の方で、まあ、総菜とかを、まあ、作った上で、まあ、ものによると思うんですけど、まあ、どこまで、まあ、まあ、期限、消費期限ですね、そのあたりっていうのが大丈夫かっていうところ、まあ、一応出ますでしょうか。あんまりたくさん喋っていてこう大丈夫でしょうか。忘れませんか。今から具体的な名称名とかあげますけど、どこできてるんだか。名称名というのは商品名ですかね。まかない丼というものをつい最近。まかない丼というまかない、はい、まあ海鮮丼みたいなものなんですけども。そこにね、乗せてる野菜でかなりドロッとしたような野菜があったんですけども、多分それがジンマシンの元なんじゃないかなと思うんですけども、まあ、この間はそのまかない丼で、ジンマシンが出たので、まあ、まあそれはもう乗せない方がいいんじゃないかと。
いや、まかない丼っていう名称で販売されていて、内容は海鮮丼みたいなものなんですよ。いいんですよね、こう刺身とかでこう端の方の部分とかの、ものをこう集めてのようなものだと思うんですけども、ドロッとした野菜、大葉の上にこうドロッとした野菜を乗せてたんですけど、多分それじゃないかなとは思うんですけどね。そのあたりがまあきっちり冷えてなかったのかなっていうふうに、まあ、いや、そこは冷えてないじゃなくて、物的にドロッとしてるって、基本的にこう腐りかけてる時とかってこうドロッとしてるもの、例えば。大豆とかのその納豆に関しても粘り気があるのは腐ってるからであって、そういうふうなものを普通に普通の海鮮丼ってオーバーだけを乗せているじゃないですか。あれだけだったらその多分腐りにくいとは思うんですね。だからその周りに、その周りというか上に乗せていた、そのドロッとしていた、まあ、ものがもう何なのかも全然わからない、ね、あれだけドロドロになってると煮込んだのかどうしていたのか、はい、まあそのあたりに関しても、まあ、やめといた方が無難ですよと、まあ、いうところですね。私一人です。食べるのが大丈夫かどうかで、まあ、治るペースが、はい、その時間だとか摂取している食べ物がしっかり栄養があるだとか、そういったところで、まあ、今しか治る
が、まあ、睡眠時間です。睡眠時間と、あと、その後食べる食べ物が、まあ、しっかり栄養のあるもの、まあ、腐ってないかどうかとか、はい、まあ、そういうところによっての回復具合、正直なのに皮膚科で回復するから、まあ、色はちょっと茶色くこう変色、肌がそのしましているところは基本的に変色して、で、まあ、通常の肌の色に戻るまで、まあ、ちょっとある程度、快眠とかがなくなるのは、ちょっと残ってる状態で、快眠がなくなるのは、まあ、1日ぐらい快眠がなくなるんですけども、そうですね。まあ、早い時は半日ぐらいで、もう快眠は収まりますけども、はい。まあ、別の半額のものをですね、基本的にその常温で置かれているところの半額ものも結構購入してるんですけども、まあ、大抵の時はジンマシン出ないんですよ。ただたまにジンマシン出る時があるんで、だからその時のものによるのか、まあ、基本的に食べるのは先ほど言った時間帯に食べているので、まあ、表記されているその時間、その23時までの時間以内までにはこちらは食べてるので、だからまあもともと常温で置いとくっていうのは無理があるといえば無理があるとは思うんですけどね。今回のも常温に置かれてたっていうことですかね。いや、だから今までの件をまとめて言ってるんですよね。だからその去年もそのジンマシンが出た回数っていうのはかなりあって、で、まあまあ別の件でも生産過剰だと思うんですよ。どこも何だと思うと生産過剰もあると思うんですね。理由の一つ、実際少子化が始まっているのは私が生まれた1977年より前から少子化が進んでいるのであって、で朝鮮半島と台湾と満州国を併合していた時の人口が、まあ、1億人ほどであったと。でそこから強烈にこう少子化が年々こうずっと続いていて、まあ、朝鮮半島で戦争があったからこう日本にこう逃げてこられた方たちもまた朝鮮半島に戻られている方たちもいらっしゃるでしょうし、まあ、そのどう見ても今日本国内に4000万人いるかどうかがもっと少ないかぐらいなんですね、日本の本当の人口って。だからそれを考えたら前輪の地図とかで、ね、すでに確認してるんですよ。世帯数 その入ってるところの家の件数とかで、実際に表記されてる人口 そのどこの都道府県も3分の1か4分の1であると。でその状況下で人口がしっかりとわからないまま店舗開業された人たちがそんなにしているのが現実的なところであって、もうちょっと企業合併で、あとはもう規模縮小していくだけですから、まあ、もうその辺のところでその生産過剰になっているパンに関しても、そうですね、そうですね。あとはイオンモールさん、まあ、パンも生産過剰に見
見受けられますね。パンの種類をもう少し減らした方がいいと思いますね。まずなかなか買わないようなものは、その種類もちょっと多いんじゃないかというところですね。そうですね。だから実際住んでる人間の数が減ってきてるのに、そのままっていうのはちょっと無理だ。ロスの観点も今言われてますので、ね、そのあたりは、まあ、はい、企業として適切な生産量というところは考えていく必要は、確かにあるのかなとは思いますので、はい、2人のご意見もというところでこちらでも共有させていただきます。で、今回買われたお店付きをお気にしたかもしれないですけど、ね、ご自身のお店で最後にお聞きしてもいいですか。どんなでしょうか。はい、神戸市北区、はい、藤原台のイオンモールです。イオンモールの、食料品売り場の惣菜とか売り場のところで間違いないですかね。まあ、惣菜売り場のところもそうですし、まかない丼に関してはその刺身とか魚関係のところを置いてるところですね。基本的に作りでジンマシンが出たことはまずないんですよ。だから、そうなんです。で、そこそこたまに買ったりはしてるんですけども、出たことがないんで、半額の時でも。だからそこはまだ生物だから、すごく気を使って、ちゃんと早め早めに半額にしておいて対応していた。まあ、ただ物見たらもうこう下手ってきてるというか、こう新鮮な、こうすぐにさばいた後のその切り身ではない状態、こうヘタっとこうなってる状態なので、もう早くそこは売らなきゃならないっていう状態のものなんですけども、まあジンマシンは刺身からは出たことがないと。葉っぱのところですね。その野菜オーバーの上に乗せてる何かよくわからないドロッとしたもの、多分それが原因だと思うんですけど、はいはいはい、それプラスやっぱり冷蔵庫に関しても、まあ、蓋はしといた方がいいと。まあ、電気代に関してもそれで安くなるはずですよ。エアコンにこだわらなければいいだけですから。いただいた内容を私の YouTube やホームページの方で公開させていただいてもよろしいでしょうか。国会議員の方たちとかも知り合いがいますので、全体的に広範囲でその辺のところを改善していただいた方が、まあ、同じようなことがやっぱり来てる可能性が非常に高いですので。あと僕もこれ記録なかったら何年も経過したら忘れてしまうんですよ。電話に出ていただいている方も、まあ、以前電話かけた時にご対応していただいた方なんじゃないかなとは思うんですけども、あまりこれ年数経過すると記録がなかったら僕も忘れてしまうんで、けど普通に聞いてもらったら、ね、そのどういうような食品が悪いとか危ないとかそういったことが、まあ、分かるので、いい勉強材料にはなるとは思うんですけどね。例えば今までの方がそういうことをされるっていうふうに、まあ、思っているわけでもないんですけれども、ええ、すごいなと思って、例えば、ね、例えばその
ことをご心配されておっしゃられてるということですよね。で、まあ、我々保健所としてはそれをもう上げていいです、上げたらダメです、これはこうしてくださいっていうようなところの権限まではないので、あのそこはもうあの我々から何か、まあまあ こちらの方でっていうことでご理解してます。なかなかと、お手数をおかけいたしました。それではお電話の方、申請ということでお送りさせていただきます。ということで、まあ、以前も昔イオンモールの前のダイエーさんの時にも話進めて、最終的に、作りとかについてるわさびとかも、お客さんが各個別で自由に、まあ、いるかいらないかを選択できると。その刺身とかの中に、最初から、まあ、わさびがこう一緒に、自動でついてきてない状態まで、持っていってたんですけども、まあ、イオンさんのところはまだそこまで到達してませんね。以上です。イオンさん、早急にご対応のほどよろしくお願いします。